なんとも惚れ惚れする美しい旋風城へ。ジンプリッタ、太陽にめでられし乙女の名を冠した旋風。暗闇にうごめき生きる魔人ごときが触れていいものではないのですよ。しかしあなた方愚かでかつ運がない、わざわざ死ぬためにこんな偏僻な酒場にやってくるの。お主、人間ではないな。人間です。ただし全ての種族の頂点に立つものでもある。私が七つの大罪、傲慢の罪、ライオン神エスカノール様だ。私が七つの大罪、傲慢の罪、ライオン神エスカノール様だ。全ての種族の頂点に立つ者とは大きく出たな。なんと傲慢不尊の塊のような人間よ。それが傲慢の罪。ゲームはまだ続いているの。我ら最高位の魔人がこの程度で殺せる相手とは思うなよ。仮にその言葉が真実だとして、貴様は後悔するだろう。このガランを一撃目で葬らなかったこと。クリティカル。等級4万。カノールだ。これがあなたの本気ですか。そう、とことんやるよ。では私の番ですね。ゲームオーバーです。海軍の主自身も同様に、反すれば抗う術なし、逃亡か死か。私がまだフェミニストであるうちにね。ありがとう。そのお礼に今すぐ殺してあげる。いちいち発言が傲慢、永遠にだ。サンシャイン、偉大なる我が魔力。バン、お前にはいろいろと要件がある。